ばんは。こんばんは。リラックスカフェの高島さんです。どうもいつもありがとうございます。いつもフェイスブックで。こちらこそお久しぶりです。まあこういう可愛いキャラ、リラックスカフェだけにリラックマ。あ、やげにゃ。ではいつもフェイスブック上でもこういうテンションで僕らも元気づけてくれてるんですけど、この人柄で結構お客さんもリラックスカフェなのにいらっしゃるようです。どうですか、フェイスブックの効果っていうと。フェイスブック始めて、まあ大体2割から3割ぐらい。2割3割。すごいですね。集客がすごいですね。これ本当に上手に使われてて、いろんなところに出没してるんですよ。フェイスブック上だけじゃなくて、実際に僕らにね、会いに来ていただきましたし、いろんなところに本当に人に会いに行ってる部分も本当にそういう結果に結びついてる行動ですね。僕なんかは全然フェイスブック上だけの人間なんでふざけまくってるんですけど、やっぱりいろんな人と会わないとやっぱりその人のなんていうんですか、性格もわからないですし、だからフェイスブックでは猫かぶってる人が実際会うと違ってたりありますね。僕はまだまだそういうところは実践できてないんですけど、本当にフェイスブックから高島さんつながってきてくれたお客さんの方もいますし、本当にお互い様のこういうね、なんか僕も今度リラックスカフェにたくさんお客さん連れて行きたいなと思いますし。5杯飲みましょうん、伝説を作る豆乳ラテ。豆乳ラテ5杯めっちゃうまいです。6杯いきます。6杯っていう感じで、他はどうですか、イベントの企画とかもフェイスブック上とかやったりします。今はしてないですけど、まあ今度できれば1977回1977 1977年ドキ俺ぜひ参加で立ち上げたいと。見た目1977回でいいですか。あ、いやいやいつもこのテンションで元気になるんですよ。一日中そのテンションですね。すいません取り乱しました。リラックスカフェのおすすめのメニューっていうか、これは来たら絶対食べてくれ、飲んでくれっていうのがあれば。オムライスだとポークジンジャーマヨネーズ。ジンジャーマヨネーズ、生姜ですよね。豚の生姜焼きを。ああ、うまそう。僕ジンジャー好きですね。こっち昨日動画にも載ってましたけど、まあそれオムライス、飲み物で、あとデザートだとそのなんていうんですか、コーンカップのやつ。みんな見ましたよ、写真で。マンゴーソフトとか。そうあれが結構出てますね。ぜひリラックスカフェに行かれた方は、その2点は絶対。今度チーム T だの会議というか、もうプライベートでリラックスカフェにソイラテの記録作りに行きます。チーム T めっちゃ癒されます。すみません、また取り乱しました。手ぶれする。まあこういうふうにね、いろんな、今日も本当は高島さんとはフェイスブック上でこうつながってここまで深い仲になれたので、こういうふうに少しでもまたいろんな方と、こういう深い付き合いができていければいいなと思ってます。どうですか。例えば売り上げが 2、3割上がったっていうすごい実績なんで、セミナーしてほしいですよね。リラックマ付きで。いやでも本当にすごく活用されてて、ただあれなんですよね、僕の場合は店の宣伝はほとんど1割程度しかしてないんですよ。してないですね。あともう8、9割はもう自分のことを。それは意図があってですか。いや、逆に例えばお店のメニューとかを例えばじゃあ逆に9割載せて自分のこと1割だとお客さん目線からするとしつこく感じるんですよ。
だからそれをよく考えてその逆の立場で、だから自分を知ってもらう。そうですね、自分を知ってもらって、それでなおかつ自分のお店に来てもらうっていう。で僕も初めはその Facebook の構造っていうそういうのが分からずに、自分のウォールっていうんですか、自分のページでどんどん商品の宣伝とかしてたんですけど、ちょっと違うなと思って、Facebook ページっていうのを立ち上げてから、そっちで店のことを書くようにして、もう個人ページは自分のことを書くようにはしてるんですね。で、他ですとTwitter と Facebook、ミクシーのつぶやきとかをこうやってつなげてつぶやいているようにしてて、それは全部店のことなんですよ。で個人的なことはもう Facebook の自分のページで自分の素を出すようにしてます。そういう使い方、ちょっと僕も公式混同してるなって変な感じがしたので、それは今ちょっと使い分けて、やっといい感じになってきてます。深い話。高島さん、昭和52年生まれですよね。そうです。同級生です。鍵子ナウ。明日も見てくれるかな。いいと思う。今日は高島さんにこうやっておいでになってもらって対談することができて光栄です。またお互いに、ね、チーム T、そしてリラックスカフェ、僕も正少年と頑張って、前に進んで、また次また対談したいなと思います。その前にぜひセミナーお願いします。よろしくお願いします。いいと思います。次回は高島聖ちゃんの Facebook 活用法のセミナーを行います。逆にや何回シリーズにしますか。5回シリーズで話題満載でいきますので、来てくれるかな。いいと思う。ドロニャドロニャテンション高。以上マーレからでした。マーレからでした。